最近キズナチの元気がなく心配していた僕たちのところにパパマメッチから連絡がありました。マメマメ研究所に僕たちがタイムスリップした時に出会ったマメマメッチからのメッセージが残されていたというのです。それをもとに僕たちは研究所の地下に保存されていた神秘のプレートを発見しました。神秘のプレートから出現した光ハートの力でキズナッチは元気になりましたが、それで異変を回避できたわけではありませんでした。卵化の波は私たちの力ではもう止められないところまで来ているんだ。豆博士っち、卵化についての資料ですが。パパ豆っち、その件についてはもう調査しなくていいんですよ。どういう意味ですか？君も早く卵になりなさいということだよ。そうそう、街はもう多文化してしまった卵地たちでいっぱいだ。しかも卵地性までもが卵化し始めているんだ。卵地性も？私の予想では卵地性も今の状態からさらに進行し、やがては卵そのものになるはずだ。どういうことですか？つまり他の卵と同じようになるということだ。そんな豆地、神秘のプレートから出現した光ハートの力でキズナッチは元気を取り戻すことができただろう。はい。いつもハートカミッチが言っているのじゃ。タマハートはタマゴッチ同士の絆が深まると出現する不思議なハート。そのタマハートに宿った絆の力がタマゴッチたちを支えているのじゃっと。私はこの異変を解決する鍵がハートにあるのではないかと考えたんだ。わかりました。ハートに行ってハートカミッチにいろいろ話を聞いてみます。きっとそう言ってくれると信じていたよ。私はこのままここで卵地性の観測を続けるよ。パパマメッチ。お、なんだい？体には気をつけてくださいね。ああ、マメッチもな。無理をするんじゃないよ。じゃ、マメッチの言う通りね。卵万歳。
ありがとう、姫スペッチ。そのクッキーは君を思う僕のハートのように熱いんだろうね。メメッチ、ラブリッチの家族もみんな同じように、そんな、今もたまごっちスクールへ行ってきたところなんですが、とにかくハートへ行くにはみんなに声をかけないと。どうしたんですか、マメッチ。早く席に着いてください。はマメッチ、無事だったのね。ラブリッチ、みんな、みんなも無事だったんですね。たまごっちスクールまで？そんな。これからみんなでハートへ向かうんですが、姫スペッチも一緒に行きましょう。たまご化してしまうのも時間の問題です。そうなってしまう前にみんなでたまごち星の異変を食い止めましょう。やはりこの港も、オーマイガー、みんな卵になっちゃってる。大地、急いでハートカミッチに会わないと。ラブリンカー、よろしくお願いします。待っていてください、ママメッチ、チャマメッチ、ハピハピッチ。絶対に元の姿に戻しますからね。でも、どうしてうちたちはまだ卵になってないのかな。そういえば、どうしてかしら。アイドンの不思議だっち。そうだ、うちがこれからの運勢を占ってみるよ。自分を信じれば吉だって。自分を信じる、いい言葉ですね。みんな、自分を信じてたまごっち星を元に戻しましょう。あれは何？ What's happened？ おそらくたまごっち星の卵化が進んでいる影響ではないでしょうか。急いでくれ、マメッチ。そろそろ幻の虹が見えてきてもいい頃なのじゃ。そうですね。見つけた、ほら、あそこに幻の虹が。あ、本当だ、幻の虹だわ。ラブリンカー、よろしくお願いします。下りです、皆さん気をつけてください。
みんなよく来てくれたのじゃ。ハートカミッチ大変なのじゃ。たまごち星までたまごになりかかっているんです。私たちの家族もみんなたまごになってしまったの。元に戻す方法を教えてほしいだっち。事情は分かっておる。急がねばならん。たまご化現象はもはや簡単には止められないところまで来ておるのじゃ。神秘の泉だっち。キズナッチ。はい、なのじゃ。お前はハートで生まれハートで育った。すなわち卵知性を救う鍵になる存在なのじゃ。どういうことなのじゃ。やっほー、キズナッチが卵知性を救う鍵。卵知性の至るところに出現する玉ハートがどのようにして生まれるかは知っておるな。はい、たまごち同士の絆が深まったとき、タマハートは出現します。私たち何度も目撃しました。イエス、そしてコレクトも。わしには普段は見えないタマハートを見ることができるのじゃ。それはそれは美しい光景なのじゃ。タマゴチ星はタマハートの持つ絆の力によって明るく楽しく、そして強く輝き続けているのじゃ。しかしこの何年かの間に少しずつタマハートの輝きが失われていった。タマハートの輝きが。一体原因は何なの。よくはわからん。だがこれだけは言えるじゃろう。たまごっち同士の絆が以前より弱くなっているということじゃ。そんな。アイスハートが消えたことも何か関係あるんでしょうか。もちろんなのじゃ。すべてはつながっておる。だからわしはすべてのタマハートが消えてしまう前に、できるだけ多くのタマハートをハートをコレクトするよう絆っちとお前たちに託したのじゃ。驚き桃の木、衝撃的。キズナッチ、お前にはタマハートを操る特別な力がある。特別な力。その力でタマゴッチたちが持つ絆の力を深め、タマゴッチ星を元の姿に戻してほしいのじゃ。わかったのじゃ、キズナッチ頑張るのじゃ。ただし、え、そのためには最後にもう一つ大事な修行が必要なのじゃ。大事な修行って一体どんなことなんですか。それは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 。ほんと、どこでも眠れるのね。おそらく厳しい修行になるじゃろう。だがそれを乗り越えねば元通りの卵知性を取り戻すことはできないのじゃ。キズナッチにできるか心配なのじゃ。大丈夫ですよ、キズナッチ。そうよ、私たちだってついてるんだから。みんなで力を合わせて頑張るだっち。頑張るんば、キズナッチ。みんなありがとうなのじゃ。あーとー、感じることはない。
力を使えばこうなることは分かっておったのじゃ。でも、雪、こんな季節に。もうすぐここに凄まじい吹雪がやってくる。時間がない、みんな早く避難するのじゃ。はい。うわ、寒い。みんな、なるべくくっついてください。うち、なんだかちょっぴりラッキー。マメッチたちは無事ハートカミッチに会えただろうか。頑張ってくれ、マメッチ。お前たちだけが頼りだ。私の分がなくなってしまうのじゃ。ハートカミッチ、大人げないのじゃ。ねえ、卵になってもハートカミッチはハートカミッチだっち。とはいえ、卵化が進むと他の卵たちと同じことがいいと思うようになる。同じものが好きになり。赤いバンダナ。同じものが食べたくなり。レストランで同じもの食べてたよ。同じ行動をするようになる。同じスピードで同じ間隔を空けてまっすぐ一列になって歩いていました。みんな見て見て、吹雪がやんだよ。さて、仕上げじゃ。みんな、もう一度神秘の泉へ行くのじゃ。泉へ？時間がない、急ぐのじゃ。あとは頼んだぞ。おーっ！
け集まってないんだろう。もしかしてハートコレクトしてないからじゃない？うん、きっとそうだよ。キズナッチ、頑張ってハートコレクトするのじゃ。キズナッチにはタマハートを操る特別な力があるんだもんね。そうだよ、あの時よりタマハートだってたくさんコレクトしてるし、きっとうまくいくナッチ。はいするはいする。みんなありがとうなのじゃ。そうなのじゃ、きっとこれが修行なのじゃ。うん、キズナッチ、この修行を必ずやり遂げてみせるのじゃ。ブルーのジュエルが涼しげで夏にぴっ